ああ、わかった。去年のものは使わないのか。使い回しは評価が下がっちゃうから、少しでも減点されると最優秀賞に届かないかもしれないし、みんな一生懸命なんだよ。チーム単位で金の塚祭に参加するんだけど、その中で一番いいパフォーマンスをしたチームは最優秀賞ってことになって、冬のマラソン大会が免除になるの。だからみんなこんなに盛り上がるんだよ。正確に言うと運営担当になるんだけどね。お休みだから私の分の衣装とか小道具の買い出しに行こうって千秋ちゃんが言ってたよ。その清水はいないみたいだ。ただいま。みんなお疲れ様。車を出してもらったんじゃないかな。それにしても色がたくさん。何を買ってきたんだろう。はい、みんな、国谷先生から差し入れだよ。ジュースは一人一本、お菓子は適当に広げるから仲良くつまんで。独り占めは禁止。みんなよく頑張っているからね。私からささやかな応援だよ。かなこ、七星先輩、それにあんたも、ほら、取りにおいで。おい、七星にソーダを飲ませるなよ。本番まで1週間しかないってので、こんなに騒いでのんきなものなら優勝する気があるのかな。まあ、やるのが演劇となるかな。ああ、他に映画なんかも好きだな。もっとも普段は見る方が専門だが、お前はどうだ。俺もラブロマンスが好きだな。人間が最も美しく、そして醜くなれるのは誰か他人を愛しているときだ。人間の愛の美しさは他でもない人間が身一つで表現する。それが演劇の魅力だ。あれ、劇のお話してるの？私もいいかな。何やってんだスバルは。どうして迷子に。スバル、この町の道よく分かってないだろうな。
おい、スバルは見つかったか？ま、そんなところだ。お前もこっちに来て紅茶を飲まないか？よく気がついたな。なかなかやるじゃないか。いいか、俺は怪盗として時には世界各国の警察に追われてきた。その中で分かったことがある。誰かを探したい時はだな、闇雲に探し回るよりおびき出した方が確実なんだ。そこでスバルの好きな甘い菓子を用意して匂いでおびき出そうってわけさ。これも作戦さ。まあな。ああ、そうかもしれないな。ちょっとシャキシャキ喋れないわけ？イラつくんだけど。女みてえな顔してるしさ。あの僕は先にガンつけてきたのそっちだろ。だからわざわざ用があるのかって聞いてやってんじゃん。ガンって何ですか？僕はただその珍しくて見てただけ。珍しいだ。なんなんだよこいつ。悪いんだって。俺たちのことジロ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 見てくっからさ。だからそれは僕。じゃあ俺たちが日本の常識ってやつを教えてやるよ。失礼なことをしたら殴られるってよ。お前もさ、女だから手加減してもらえるとか思ってないよな。はあ、そうなんだ。じゃあさ、俺みたいな中学生の相手でも本気になってくれるんだよね。なんだこいつ、いきなり目の前に。こんな弱い奴らより俺と勝負しない？もちろん本気で。てめえ言うじゃねえかガキが。口ばっかりじゃなくてさ、さっさと来なよ。はあ？先手は譲ってやるって言ってんの。わかんない？頭悪いな。この美琴くん逃げてください。それはこっちのセリフだ。怪我したくなきゃおとなしくじっとしてろ。何を。
弱いなあんたら。その辺にいるストリートの連中の方がよっぽど強いや。ああ腕試しにもならねえし、つまんない戦いしちゃったぜ。動き全然見えませんでした。魔法みたいです。からがけ。あれまだやるの？実力の差も理解できない。くそ。そうくるんだ。じゃあ俺も遠慮なくあんたの息の根を止めさせてもらうよ。待ってください。そこまですることないですよ。はい、そこまで。ナイフを収めていただけるかしら。こいつに手を出すな。身の程知らずだ。こいつに手を挙げなければこの俺に歯向かうことになる。なんだお前ら、ゾロゾロと。羽生陽也。誰？なんであんたまでいるんだ？ああ、前に遊んでやった連中か。懲りてなかったな。もう一回、今度はしばらく街を歩けないくらいにしてやろう。あなたたち、相手が悪かったわね。それじゃ、悪い子たちにはお仕置きたいのよ。ちょっとだけ痛いけれど、我慢できるわよね。僕は平気です。でも、でも迷子になって皆さんに迷惑をかけて、その上あなたを危険にさらしてしまうなんて、僕ああ、うざいな。どよどよした空気出してんじゃねえよ。こっちの気分も悪くなるだろう。確かにあんたはトロイシドジだけど、それを分かってるんだろ。大事なのは向上心。弱いことに落ち込む前に体を動かして鍛錬を積めってじっちゃも言ってた。落ち込む前にですか？そうだよ。けど僕のドジなところはどういうことをすれば治るんでしょうか？笑ってんじゃねえよ。あんたもだ。あんた弱いんだから無理すんなよ。俺が来なかったらどうするつもりだったんだ？お礼を言われてもごまかされねえよ。次はないからな。僕、ナイさんにお使いを頼まれてるんです。ナイさん、きっとお料理の続きができなくて困ってます。げへ、夕飯の時間が遅れるのかよ。くそ、スバル先輩、恨むぜ。ごめんなさい。急いで帰りましょう。そうだな、ザコの始末も終わったし、帰るとするか。もう面倒ごとに巻き込むなよな。たっぷりお灸を据えてあげたから、しばらくは私たちの姿をちらっと見ただけで震え上がるでしょうね。
貴殿より依頼された妖奇石についての調査は進展なしか。あの情報屋の網に引っかからないとはよほどのことだな。あいつが宝石を持っているという話自体最近になって流れ始めたということだ。こうなると話の出所も気になるが、それを探るにはもう少し時間がかかりそうだ。幻の宝石、妖奇石、果たして本当に存在するのか。燃えてくるな。魔術怪盗の名にかけて手に入れる。あいつも。大丈夫か。目が回ります。スバルがお前を襲おうとしてたから。僕はそんなことしてないですよ。あなたがいつもより起きてくるのが遅いから、心配で様子を見に来ただけです。嘘をつけ。嫌な気配がしたぞ、お前。嘘なんかついてませんよ。目が、まだ、くるくる、お前の部屋から変な音がして、だから気になった。うっさいな。何騒いでんだよ。目が覚めただろ。何事だ。ついにスバルが本性でも現したのか。どうなのかしら。俺も詳しいこと聞きたいんだけど。表していません。七落ち君が勘違いしてるんです。あらあら、朝から賑やかね。どうしたの。なあ、舞さんたち、なんでお揃いの服着てるんだ。はあ、意味わかんねえよ。それでも遅すぎるんじゃないかしら。ほら、時間。その小さな時計のことか。妙な音を出して怪しかった。俺が触ったら止まったぞ。そうなのか。分かった。覚えておこう。